はい、どうもヒューガバー YouTube でございます。今日はラフな格好からのスタートです。今日はまず今日ご紹介するカクテルに使うミントの収穫からしていきたいと思います。そして特別にスペシャルゲストです。どうでしょう、うちのワンちゃんです。トト君です。17歳のもうおじいちゃんですけど、まだまだ元気です。ヒューガバー YouTube 初ゲストですね。はい、ではこの後はお店に帰ってからお話を続けたいと思います。お店の方に帰ってまいりました。改めましてヒューガバー YouTube でございます。このチャンネルではバーでの時間の一助となれますようにいろんなお話をしていきます。よかったらチャンネル登録もよろしくお願いいたします。先ほど収穫したミントを使ってキューバで生まれたと言われる夏大人気のカクテル、今日はモヒートというカクテルをご紹介したいと思います。アルコール度数は10度から15度ぐらいでしょうか。このカクテル映画にも数々登場しています。007のダイアナザーデイとか、あとはマイアミバイスなんていう映画にも登場していました。このモヒートという名前なんですが、もともとはスペイン語のモヘとかモホと言われる言葉が原型じゃないかと言われていて、これは濡らすとか湿らすっていう意味なんですけど、英語圏の中ではこのモホとかモヘは魔法という意味もあるので、魔法のような舌を湿らす飲み物という意味でしょうか。はい、でこのカクテルの発祥なんですが、もともとこのカクテルには原型があったと言われています。その原型はドラケというカクテルで、これはアグアルディエンテ、アグアルディエンテっていうとちょっと荒削りなラムという感じでしょうか。まあラムの前身となったと言われているんですが、このサトウキビから作られたアグアルディエンテとライム、ミント、そしてお砂糖を入れるというカクテルです。でこのドラケを16世紀後半に海賊のフランシス・ドレイクの部下であるリチャード・ドレイクがキューバに伝えたことでキューバで広まったなんていう説もあります。そして19世紀後半1863年になりまして、このバカルディ・ラム社がキューバで創業を始めます。このバカルディ・ラム社がキューバで登場することによって、このアグアルディエンテからバカルディ・ラムへとベースが変わっていって、現在のモヒートに変わっていったんじゃないかと言われています。このカクテルがアメリカで流行したのは1920年から30年と言われているので、禁酒法時代、まあその最中にこのカクテルはアメリカで流行していったと言われています。モヒートが出てくる古い文献としては、1930年の文献にモヒートクリオーリョという名前で登場しているのが僕が調べた中で一番最古の文献でした。他には1931年にハバナにあるスロッピージョーズバーというところのカクテルブックにこのモヒートは登場しています。このスロッピージョーっていう方はですね、このバーのオーナーのジョー・ラッセルのことなんですけど、このジョー・ラッセルはあの文豪ヘミングウェイに釣りを手ほどきした人物と言われています。1930年代ぐらいからカクテルブックにはたびたび登場するんですが、すべてと言っていいカクテルブックにこのバカルディラムが指定になっています。ただ現在このバカルディラム社は1960年のキューバ革命でキューバから撤退しているので、現在のキューバではこのバカルディラムじゃなくてハバナクラブというラムが使われているようです。キューバでモヒートが有名なお店はボデギータ・デル・メディオというお店が非常に有名なお店です。まあ、1930年代にこのお店が中心となってモヒートをキューバに広めていったと言われています。そして先ほど収穫したミントについて少々お話しさせていただくと、まあミントというと湿布薬に使われてたり、消化不良を治したりとか気持ちを落ち着かせる効果もあるなんて言われてますが、このミント、なんでミントって呼ばれるかっていうと、ギリシャ神話で冥王ハデスがメンテという妖精に一目惚れをしてしまいました。それを知ったハデスの奥さんが怒り狂ってしまって、このメンテを植物に変えてしまったと。そうしたところ冥王ハデスは悲しみ、この植物にどこにいても分かるように香りをつけてあげました。そこからこの香り高い植物がメンテからミントと呼ばれるようになったと言われています。でこのミント、代表的な品種を3つ紹介させていただくと、まずスペアミント、先ほど収穫したこちらですね、スペアミント、これはミントの成分としてはエルカルボンという成分なんですが、ミントの中では比較的穏やかな風味がします。
葉の裏に油胞と言われる匂いのカプセルがあるので、葉っぱの裏をこう、ちょっとだけ擦ってあげるだけで、香りが出てくれます。次に、ペパーミント。ペパーミントの主成分としては、メントールという言われる、スースーとする成分です。このペパーミントは、スペアミントとウォーターミントの交配種だと言われています。で、名前の通り、このペッパーという、胡椒という名前がついている通り、比較的こうキリッとした刺激的なこうスーッとした香りがあります。あとイエルナブエナという品種が最近注目されています。これはキューバで原産するミントなんですけど、モヒートミントなんて呼ばれたりもします。こちらのスペアミントとかと比べるとこうちょっとみずみずしいというか青々しいこう野菜っぽいような風味がするミントです。このイエルナブエナを使うお店も最近増えています。まあ、うちでは今日はこのスペアミントを使って作っていきたいと思います。まずレシピのご紹介です。ホワイトラム、今日はバカルディというラムを使います。こちらを 45ml、 ライムを1/2個、果汁にすると大体 15ml ぐらいでしょうか。そしてお砂糖、お砂糖でもいいんですが、今日は 100% サトウキビ搾り汁から作ったこちらのカリブというシロップを使います。こちらをスプーン1杯分、ソーダを適量、ミント、葉っぱだけを取ったもの、これを20枚ぐらいでしょうかね。八百屋さんとかで買ってきたミントだと、一度冷水に浸しておくとシャキッとなって綺麗なミントになると思います。美味しいモヒートのポイントとして僕が心がけているのは、美味しい果汁、ライムを使うこと、美味しいミントを使うこと、この2点です。今日使用するバカルディラムのお話、ライムの絞り方、扱い方のお話、ミントのお話はそれぞれお話しした動画があるので、いつものように説明文の欄、コメント文の欄にリンクを貼っておくので、よかったらそちらも見てみてください。はい、それでは作っていきたいと思います。今日ご紹介する作り方は、何よりライムの質に左右されるので、なるべくいいライムを、皮が薄そうなライムを使ってください。ライムの頭とお尻を取って、そして半分に切って真ん中の軸の部分を取っていただきます。で、これを6等分していきます。6等分すると一つがこんな感じですかね。はい、これをグラスの中に入れていきます。そしてこのライムをペストルと言われるこの道具、自宅で作る場合はすりこぎでいいと思います。これで潰していきます。なるべく身をそのまま潰すように潰していただくといいと思います。ミントの葉を入れていきます。もう一度ここで潰していくんですが、先ほどもお話ししたようにスペアミントは葉っぱの裏に油胞があって、その油胞を軽く潰すだけでいいので、あまり強く潰しすぎなくてもいいかと思います。ここにラム酒を注いでいきます。ここにお砂糖、ここで軽く混ぜていただいて、味見をしていただいて、で甘さがもうちょっと欲しいなという場合はシロップを足していただいたり、酸味がもうちょっと欲しいなという時は果汁を足していただいたりすればいいかなと思います。ここにクラッシュアイスと言われる細かい氷を詰めていきます。そしてもう一度混ぜてください。最後にソーダで満たして完成です。はい、モヒートの完成です。夏場大人気のカクテルです。今日のレシピだとご自宅でも作れると思うので作ってみてください。はい、それでは今日はこれで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。また次回お会いしましょう。バイバイ。